はいどうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。スリーです。さあ本日なんですが、大パーツを組んできたのでご紹介していきたいなというふうに思っております。遊戯王、ゼアルの、トロン一家の一人、ファンサービスの、弟ですね。ファンサの弟、スリー君の、まあ、使うテーマ、大パーツ。このね、テーマね、結構ね、まるで渋くてね、僕は結構好きなんですけれども、これどういうモンスターたちかっていうと、基本的にはエクシーズモンスターがエースになってまして、で、フォークキュークとか、ビマーナとか、マシマックとか、あと、今回入ってないけど、ちょっとアトランタルっていうモンスターも入れるんだけど、あの辺のモンスターを使って、エクシーズモンスターで戦っていくっていうテーマになっていますと。で、モンスターの攻撃力を変動させたりするのが結構得意で、まあ、例えば、フォークヒュークであれば、フリーチェーンでね、相手のフィールド上のモンスターの打点をゼロにできたり、あと、フリーチェーンではないけど、オーパーツのモンスターをリリースすると、元々の攻撃力と異なる攻撃力を持つ相手のモンスターをぶち壊せるっていうね。まあ、そういう効果を持っていますと。で、ビマナがね、これ新規でいつだったかな、まあ、割と、最近っちゃ最近だと思うんだけど、多分なんか3、4年前ぐらいかな、に追加された多分かなと思うんだけど、このビマナっていうモンスターが、汎用のレベル 5×2 で作れて、で、モンスター効果は無効にできるんですよね。1ターンに1度。なので、2番の効果をまあメインに使って妨害をしていくと。で、1番目の効果で打点アップもあるので、一応そのビマナの効果を使って、そのなんか、戦闘で返るうちにしたいとかっていう動きを、していくことができますと。で、マシュマックはね、結構ワンキルで使われるモンスターだと思うんで、まあ、よくご存知の方も多いかなと思うんですが、もともとの攻撃力と異なる攻撃力を持つ相手のフィールドのモンスター対象にとって、そいつの、差分のダメージを相手に与えて、で、その差分のダメージを与えた分自分の打点をアップするっていう、まあ、だから殺意マシマシなんですよね。基本的にこれどういう風に使っていくかっていうと、大パーツ のギミックの中では、フォークヒュークで打点をゼロにする。で、ゼロにしたモンスターの、打点分のダメージ与えてマシマックの打点を上げる。で、マシマックでぶん殴るっていう。まあ、これで、ま、基本的にワンキルが取れる、大体。結構、ま、3000くらいのモンスターって簡単に、ワンキルしていけるので、まあ、こういうギミックをね、主に使っていく感じですね。で、展開は、レベル5なんで、ビマナーが。ビマナーを先行出していく、もちろん高校出しても強いけど、この辺のモンスターを出していきたいんですけども、レベル5を並べるのが意外と難しいですね、オーパーツって。なので、課金モンスターたちの効果をなんかうまく使って、レベル4、レベル5あたりを並べていく。で、レベル5を並べる、ために、採用しているモンスターは、まずですね、オーパーツモアイですね。はい。オーパーツと名の付いたモンスターが存在する場合に程度から投資ができるっていう、まあ、一旦自動制限がない効果を使って、まあ、ポンポンレベル5を並べている効果と、あと、ゴールディアスユナイトっていうモンスターがいて、これ召喚に成功したら手札からオーパーツ出して、オーパーツ出したモンスターとレベル同じにできるっていう効果があるから、これで、まあ、5とかを出していくっていう感じ。または、このゴールデンシャトルっていう、一旦一度自分のメインフェーズ時に、フェイトのオーパーツの、レベルを1個上げるよっていうことができるから、シャトルとなんか例えば、ネブラディスクとかを並べといて、2体で、レベル5にしていくみたいな感じですね。はい。で、レベル4にしかできないっていう盤面も、まあ、ある程度あるので、ゴールディアスイナイトからレベル4にしか出せないみたいなね、時もあるんで、レベル42体の時にね、フォークキュークちょっと弱いんですよ、若干ね。なので、一応、ホープダブルからの、ホープドラグナーからの、タイタンギャラクシーっていう、一応この動き、先行でやるための、この動きが入ってます。で、あとは、ゴールディアスイナイトから、例えばスカル、出して2体でレベル3でエクシーズ召喚みたいなこともできるから、一応ゴルゴニックガーディアンが入ってる感じですね。で、一応ね、ゴールデンシャトルが機械族で、メガラグローブとか、ネブラディスクも機械族なんですよ。だから一応ゴールデンシャトルのレベル上げる効果使うとレベル5の機械族2体並ぶんで、インフィニティのムーブが入ってる感じになってますね。はい。で、メインギミックは結構ね、大パーツ縛りがつくムーブが多くて、例えばネブラディスクの墓地から蘇生するっていう効果なんだけど、これ使っちゃうとオーパーツ以外の効果発動できないとかね、重い制約がかかったりとか、あと、それから墓地から蘇生できるこの赤んばらの土偶っていう破壊耐性持ってるやつがいいんだけど、こいつも墓地から蘇らせると自分はオーパーツしか出せないっていう効果あるから、ね、この辺の効果使っちゃうとオーパーツしか出せないんで、ここだけマジで注意してください。はい。で、ギミックとしてはですね、割と並べてエクシー召喚していくだけなので、そこまでなんだろうな、ガン制圧できないんですよ。サポートカードは今回アーティファクトの神事入ってまして、
まあこれ結構有名なんで皆さんもご存知かなと思うんですが、デスサイズとかモラルターをデッキから出してこれるカードなんですね。でそれからバトルフェイズ放棄すると、トラップカードなんで相手のターンに出せるんですけれども、アーティファクトを、デスサイズだったら特殊が成功したらエクストラデッキからモンスター特殊ができないっていう、まあ重い制約ですね、とかあとモラルターだったら、相手のモンスターカードを破壊できるっていう効果、これを、使いながら、こいつらがレベル5なので、まあモアイとかと一緒にね、シーズ、ランク5みたいなことができるから、まあ相性が良くて入ってますと。でこの辺のカードを全部発動できるように、トラップトリックが入っていて、でこれが結構強くてね、オーパーツエスペランスグリフっていう、これ自分が相手のメインフェーズにしか出ないんだけど、自分のフィールドが墓地にエクシーズモンスターがいれば、そいつの、ランクの数値よりも1個高いレベルを、持っているオーパーツを出してきてから、そいつ2体で、オーバーレイしてオーパーツ出せるよっていう効果があって、これビバナが出せるんですよ。ランク4がいれば、例えば、バグースカであるとか、まあ、ダブルであるとかフォークヒュークがいるときに、あ、墓地にいてもいいんだよね、これ。墓地にいてもいいんだけど、これ、対象取って、ランク5できるようにレベル52体出してきて、この辺のモンスターを。で、ランク5してビマナが出せるんで、まあ、ビマナ、2体並ぶとかももちろんできるんですよ。だこれがね、結構強くてね、これを、まあ、トラップトリックで発動できるように、一応2枚入ってる。みたいな感じですね。動かし方ちょっと癖あるんでね、対戦をご覧いただきながら見ていただければなと思いますので、早速やっていきましょう。デュエル、スタンバイ。知ってました皆さん、スリーキュンって、声優さん男なんですよ実は。なんかキャラクターとさ、なんか見た目だからさ、なんか女か男かよくわかんないじゃん、あの人。まあ女の子かなみたいな、声優さんなんか俺女の子だと思ってたんですけど、普通に男だったっていうね。スリーキュン、界隈ではスリーキュンと呼ばれて愛されています。はい、これはもう圧倒的に増殖するって言って、でこれを無効にされたサレンダーレベルだな。もう通ってくれ、頼む、いや頼む、やめろ、よし、結構増殖するっていうのは通り良くなりましたよね。ハカラマッサスが減ったんでね。海外プレイヤーは増殖する G がない環境で遊戯やってるらしいけど、なんかよくあれだよな、先行展開がなんだろう、許されてるというか、許されてるわけじゃないのか、なんかハリファイバーとかラドンとか禁止なんだもん、海外だと。ちょっとあんま海外の TCG いわゆるあんま詳しくないんだけど、なんか、まあ、増殖する地はないっていうのは話聞いてんだよね。はいはい、安定構える感じだな、これは。安定はね、これね、アカンバルの土偶とかいう、なんか意味わからんモンスターが破壊耐性持ってるんですよ。手だからぶん投げると。だから結構強くて、割となんとかなることが多い。安定はいいんだが、いや、安定はいいんだけど、赤章が微妙だな。ちょっとこの、ゴルディアスユナイトを無効にされると厳しいな。ごめん、さっきからダリアネモンスターの名前ばっかり言って。あまりにダリアネ。さあ、オーパーツゴルディアスユナイト召喚。このモンスター召喚に成功した場合、手札からオーパーツを出せるぜ。そして、出したオーパーツ と、同じレベルになる。あ、増殖する G きつ。きつ。増 G きつ。まあでもしょうがないか。俺も投げたしな。俺も投げたからお前も投げていいわ。で、トゥスパロケットとかいう意味不モンスター出していく。で、これロケットは、特殊が成功時に愚かな埋葬できるんで、ここで、出して、で、トゥスパロケット効果発動を、愚かな埋葬して、で、愚かな埋葬したモンスターの、レベルかける200、相手の盾をダウンさせるっていう効果なんですよね。で、フリスビー墓地送って、で、フリスビーのレベルかける200なんで、西が800分、800打点下げる効果。で、関翔が打点が、2000になる効果。で、関翔効果発動するかしないかしない。で、フォークヒューク打つ。フォークヒュークぶん殴るが一番強いかな。一応、ホープダブルもできるんだけど、ホープダブルすると特殊感が結構かさんじゃうから、こうしまして、フォークヒューク出す。で、フォークヒュークでぶん殴る。これね、フォークヒュークの偉いところは、これフリーチェーンで相手の打点ゼロにするんですけど、ダメージで使えるんですよ。なんで、これバトルですね、一旦。バトル入って、で、関翔の効果は上から、ゼロにすればいけるんで、これぶん殴って、まあ、関翔効果使ってきたとし、あ、暗転ね。あ、オッケー。これはね、アカンパラの土偶とかいう、なんか意味わからんカードがね、大活躍するシーン見れます、皆さん。やりましたね。うおー、これはスルでいい。破壊される場合、
フィールド上のオーパーツモンスターが破壊される場合、手札のアカンバロの土偶を捨てると破壊耐性を得る。つえー謎の効果でメイン2入るで、ですね、アカンバロは、いや回収しとくか、一応回収しとこう。ちょ、特殊障害が1枚増えるけど、まあしょうがねえ。ワンチャン破壊されそうになった時にね、アカンバロの土偶で守れるように一応持っといて、でバロネスとかのね、だから、破壊をね免れることができるんですよ謎ですよね。これは一回セットエンドかな。セットでセットですね、プリスベなしで、この破壊耐性あるで、相手のこの、3ターン目を、トラップトリックからの新地で潰しに行きましょう。トラトリはまだ打っちゃダメ。これね、あのね、エスペランサグリフっていうなんか謎のトラップカードがあるんだけど、これがね、メインフェーズにしか打てないんで、相手が動いてからですね打つのは。さあどうする。ベシダ OK、 ベシダ特殊召喚の効果に、ここでエスペランサグリフ打つ。フィールドが墓地の、エクシーズモンスター対象取って、そいつのランクプラス1のレベルを持つモンスターを特殊召喚してエクシーズ召喚するっていう効果。まあ要はランク4、選択肢ランク5出せるみたいな感じです。はい、でランク5出します。まずは、アカンバロ土偶とモアイ迎撃砲を、2体特殊召喚して、2体のモンスターでオーバーレイ強気の盾エクシーズ召喚現れよ。オーパー2ビバナでビシダが出てくる。よし、そして伏せだったトラップトリックを発動。自分のデッキからトラップカードを1枚除外し、除外したカードと同じカードをセットする。さらに処理後アーティファクトの神地を発動。このカードの効果によりデッキからアーティファクトモンスターを特殊召喚現れよ。アーティファクトデスサイズ、デスサイズ効果発動。相手はこのターンエクストラデッキからモンスターを特殊召喚できない。つえー決まった。大霊砲総計もいいだろう。ちなみに、オーパーツビマナっていうモンスターは、相手が発動した効果を何でも無効にできるぜ。一回なオーバーレイと2つ使うことによってバトルいいだろう。さあどうする。バトルでぶん殴ってきたらフォーク球技で座点をゼロにするぜ。この盤面結構硬いんですよねこれあのフォーク力が、打点でフリーチェーンでゼロにできるんで、ダメ捨てで使えるんですよ。だから何を殴ったところで全部、返り討ちできます、相手のモンスターを。ね、だからこうなるんですよ。結局殴れないと。相手結構オーパーツ分かってんな。割とね、なんかね、テキスト読まなくて殴ってくるやついるんですよね。え、これ相手すげえテキスト読めんじゃん。お前デュエリスト失格だな。テキスト読むのデュエリスト失格じゃない。デュエリストなんだったらお前テキスト読むなよ、お前。殴ってこいよ、考えずに何も。返り討ちしてやったのによ。何って言わせる予定だったのによ。てめえ、テキストしっかり読み込んでんな。お前やるな。オーパーツなんかマイナーすぎて多分ね、相手効果わかんないはずなんですよね、基本的には。初見殺しで勝ってるんで、今のところ結構。ごめんな、シュトリーキュン。君のデッキはあんまり世には知られていない。ビマナの効果はちょっと一回取っときまして、と。なるほど、スカル来たか。スカルは結構強そうだな。まあ、スカルは、オーパーツがいるときに手札からぶん投げるとオーパーツ何でも取れるっていうね。モンスターね。オーパーツのモンスター何でも持ってこれるっていう効果あるんで、これでまあ、なんかフリスビーとか持ってくる感じです。基本的には。デスバラポッケットでもいいよ。フリスビー持ってくるでしょ。で、ですね。フリスビー召喚か。フリスビー召喚、効果発動。なんか、オーパーツ持ってこれるよ、効果。ああ、オッケー、関所。なるほど。これ止めちゃってもいいな。これ止めちゃってもいいですね。ビマナで。ビマナ君の効果は何でもかんでも無効にできるので、モンスター効果だったら。これビマナ使っちゃいますか。さあ、ビマナの効果を発動。相手がモンスターの効果を発動した場合、オーバーレイユニット2つ使い、相手のモンスター効果を無効にしていく。ビマナがちなみにね、名称指定の単位ついてないんで、あ、無限保養か、オッケー、いいだろう。まあ、それはしゃあねえな。それはしゃあねえ。であるならば、一応ビマナの効果を発動して、
打点アップっていう効果も一応ありましてですね、自分の薬種作用を、一つ、増やして、なんかフィールド上のモンスターの打点を上げるっていう効果がありましてですね、オーパーツ長期間フォークヒュークを選択し、ネブラディスク素材にして、その攻撃力分の半分の打点を選択したモンスターに加えてから、自分のエクシー素材が増えるみたいな感じです。はい、で、だから2900になって、素材が増えて、で無限砲で無効になって、セクションの効果で有効になって、ネブラディスクが無効になる。 OK、 いいよ、全然それで問題ない。でだ、アカンバロ出せるから、アカンバロ出してフォークヒュークの効果を発動、相手のモンスターの攻撃力をゼロにするぜ。オーバーレイキを一つ使い、関翔くんの攻撃力をゼロにさせてもらう。さあ、お前の打点は2800下がるぜ。さらに自分の墓地のアカンバロの土偶の効果を発動、アカンバロの土偶はライフポイントを1000ポイント支払うことにより自身を墓地から特殊召喚できる。ちなみに今回の発動後、オーパーツモンスターしか特殊召喚はできない。レベル5のモンスターが2体でオーバーレイトはここしく、エクシエンス召喚現れろ。オーパーツ超兵器マシマック、うおそしてオーパーツ超兵器マシマックのモンスター効果を発動、攻撃力が変化しているモンスターを対象に取り、そのモンスターの変化している数値分ダメージを与え自分のレベルをアップする。うおー、5200つーバトルだ、いけ超兵器マシマックの攻撃ブレルファイヤー、うわーとか強い。これは完全にスリーキューになった。対戦ありがとうございました。ああなるほど、ハンド悪くねえけど、ちょっとさすがにトリリトンかぶりすぎだな。トリリトンちょっと1枚減らしてもいいかもしんねえな。これトリリトンの効果発動、メガラグローブいいか、メガラグローブ召喚で裏を立てたい、できれば。ああなんだろうな、これ無限紅葉とかですかね、増殖ストレージとかですかね、エフェクトベーラーとかですかね、ちょっとわかりませんねこれ。あエフェクトベーラーだか、なるほど、メガラグローブの効果はフィールドで発動する効果だから無効になってしまう。なるほど、リリースした後だから無効になってしまうので、メガラグローブは完全に、置き物と化した。なのでここはフリスビー展開していくしかない、フリスビーを召喚でフリスビーの効果を発動、フリスビーの効果を発動して、これはゴーレムかな、さすがに。ちょっと一回ゴーレム持ってくしかないかもしれないね。で、クリスタルスカルの効果を発動、手札からぶん投げるとオーパーツ持ってこれますよの効果で、ゴーレム持ってくる。ちなみにこのアステカマスクゴーレムっていう謎のモンスターは、オーパーツの魔法カードが発動していると手札から特殊召喚できるっていう効果を持っている、まあ、非常に貴重なあのモンスター。特殊召喚効果あんまないんですよね、レベル4で。結構とまあ一応フリスビーが墓地落ちてるとあるけど、なんかその制約ついちゃうんで、オーパーツしの効果しか発動できないみたいなね。なので先行は基本的にこ の, あのダブルムーブしたんですよ、ホープダブルムーブ。でもねちょっとね、あんまねオーパーツってね、なんかその先行で出して強いモンスターって微妙なくらいで、ランク4で出して強いモンスターいないんであんまり。なのでここはネブラディスクを素材に切りながらダブルアップチャンス持ってきて、この上に重ねてホープドラグナー過去ロイヤル加工を出していく。はい、どうかっこいいっしょ、ロイヤルホープドラグナーで、ドラグナー効果使って、まあ、タイタニックギャラクシー出しといてエンドですかね。一応相手のトップで、無限保養とかエフェクトビアだけはめんどくさいので自分のターンに出しといて、ここと、まあ、これ本当はホープダブルが墓地に行くんで、エスペラサクリフとかあればね強かったんですけど、ちょないので、まあちょっとこのタイタニックギャラクシーも、頑張ってもらいましょう。一応タイタニックギャラクシーが魔法カードの効果を無効にする効果、そしてホープドラグナーが攻撃宣言時に相手のモンスターの攻撃をゼロにする効果、そしてタイタニックギャラクシーが、攻撃を自分に誘導する効果を持ってますんで、まあ、結構なんかいろんな妨害は一応あります、攻撃面においては。ただ相手の効果を無効にする系の妨害は今は、タイタニックギャラクシーしかないって感じ。先行ね、ビマーナ出せないとあんま強くないんだよね。ああ、ナリキンゴブリンか。いや、これエンディミオンだったらめんどくせえな。戦闘機のはまだ、言うて魔法カード向こうは割と、なあ、いや、でも、ああ、オッケー、戦闘機ね。はい。
エンデミオンマジでちょっと最近わからなすぎて勉強しないといけないかもしれないね。割とデュエリストカップ飛んでくる可能性があるから。いやエンデピンデあーそれは止めざるを得ないな。結構ねやっぱねサバっとかないとテーマ自分でそのテーマ触っとかないと止めのことがまだわかんないんですよ。なんでそのなんかわかんないテーマはね自分で組んでからね対策考えるのが一番いいと思ってるんだけど。俺は戦闘機もちなみに自分で組んだことはないですあ OCG でちょっと組もうと思ったことあってカード集めたけどなんか結局組んで回してはないから。ただこれはなんかすげえ当たるからなんとかわかるわ。あこれは大体ギャラクシーに攻撃誘導して打点ゼロでいいか。これは希望をホープドラグナーの効果発動して相手の攻撃力をゼロにしながらタイタニックギャラクシーで攻撃を誘導する。オーバーリミットは2枚だったら別にこれでいいのか。はい。あいやでもこれあれだったな、トリリトンかぶってるしトリリトンでよかったな。ちょミスった。これトリリトンでよかったわ。これダメージ計算5でいけんだ。つえ。なるほど。これダイレクトアタックが成功しなくてもいいんだね。なるほど、なるほど、なるほど。それはつえな。いや、これ、ウィドウアンカーが一番めんどくせえな。ウィドウアンカーでパクられてリンク伸ばされるのが一番めんどくせえか。タイタイギャラクシーパクられて、相手のウィドウが、あ、カガリはね、もうね、止める手段がない。どうぞ。ご自由にどうぞ。で、エンゲージ。いやー、やっちまったな、これ。で、ウィドウ持ってこられるパターンか。で、パクられてリンク伸ばされるやつ。ですよね。あー。ですよね。ですよね。冷静かけたら、まだあれ、墓地にあの魔法カード3枚溜まってねえよ、あいつ。雫か。あ、いけるかもしんねえ、これ。これちょっと合同を返したのちょっと若干プレミですね。これトリリトンの効果使って、オーバーレインユニットを最大ギャラクシーは、トリリトンを使って、無効にするべきでした。あ無効じゃない、攻撃誘導するべきでした。エンゲージ、はい。あオッケー大丈夫だ。じゃあウィドウアンカー無効にできる。じゃあウィドウアンカー無効にできる。大丈夫。ゴルディアスユナイト来た。ゴルディアスユナイト来たぞ。ゴルディアスユナイト強いゴルディアスユナイトってなんか言いたくなる名前だよね。とりあえずメガラグローブ効果発動するわ。メガラグローブ効果発動してリリースして、デッキから、オーパーツ出してこれるよ。あー、墓穴ね。あー、オッケーオッケーオッケー。全然いい全然いい。墓穴は全然いい。メガラグローブは大丈夫。それ通んなくてもそんなに困んないから大丈夫で。で、これゴルディアスユナイトから、アカンバルの土偶出して、で、土偶と、ユナイトでオーバーレイヤーな。ゴルディアスユナイト召喚効果発動。ゴールドディアスユナイトの効果により自分の手札からオーパーツモンスターを特殊召喚し、特殊召喚したモンスターとレベルを同じにする。この効果で基本的にはそのウィードオッケー、ウィードワンカー効果、対象を取ったモンスターを効果無効にしてパクる効果を希望回流タイタンギャラクシーの効果により無効にしていく。ウィードワンカーは無効。ピローン。よし。そして、ゴールドディアスユナイトの効果有効よって手札からアカンバルの土偶を特殊召喚、そしてアカンバルの土偶とゴールディアスナイトでオーバーレイエクシェンス召喚。あらあらろ、俺がオーパーツの新たなる力、オーパーツビマラン。このカードはモンスターの効果が発動した時オーバーレイユニットを2つ使い相手の効果を無効にすることができる。オッケー、いける。バトルフェイズ、バトル行け。オープンドラグナーでお前の雫を攻撃、そしてダメージ計算値、オーパーツピアノの効果発動、オーバーレイユニット1つ自分の下に重ねて打点をアップさせることができる。うおー5000ダメージ2、そして、レイちゃんの効果をピアノの効果で無効にしていく。うおーオーバーレイユニット2つ使い、ふんはっ、これにより相手のモンスター効果は無効。よしよーし、よくやったお前ら。
完璧だ。めちゃめちゃ来るやん。オーパーつきすぎだよこれ。オーパースくんなんか大歓喜みたいな反応になってんじゃん俺。どうしようかな。やる気出しすぎだろ。もうフリスビー召喚して、でフリスビー効果発動、オーパーツカード持ってこれるよ効果で、トリリトン持ってくる。トリリトンはね、オーパーツだけじゃないとねちょっと効果起動できないんだけど、オーパーツこういうオーパーツしかねえみたいな反応の時はね結構活躍する。でそうですね、一回これちょっとモアイ迎撃砲持ってきますか。モアイ迎撃砲持ってきて、テスパラケットあるから、500ライク払ってテスパラケット出すか。召喚トゥースパロケットで召喚成功時効果発動で、アカンバロですね。で、モンサイター選択して打点下げる。で、アカンバロの土偶1000ライフ払って自分の墓地から特殊召喚する。でこれエンドフェーズでテーマに戻るってことだね。で、モアイを特殊召喚、モアイ特殊召喚。めっちゃ並ぶやん、めっちゃ並ぶやん、いいね。で、ちなみに、アカンバルの土偶の効果使っちゃったんで、もう、あれっす、オーパーツしか出せません、私は。まあ、十分ですけどね、このフォークキュークとビマラ君が出てくれれば。で、破壊耐性あるんで。これ結構強いですよ、これ盤面的には。割と、見た目よりかは。で、オーパーツビマラを特殊召喚。そして、まあ、本当はね、神地とか、エスペラサグリフとかがあればもう一体ビバナ出たりとか、あとデッサイズが出てきたりしてエクストラデッキ封じたりできるんだけど、あサイバーダックロ、サイバーダック、これサイバーダック魔法トラップ無理じゃね、これ無効だろ、サイバーダックのオッケー。ビバナ効果オーバーリミットを2つ使って、トリリトンもいいか、トリリトンと自分のオーバーレイミット1つ使って、で効果無効。ちなみにビマナ君はまた自分の墓地からオーバーレイミットを吸収できる効果あるから、まあ次の回収のターンでもう一回使いますね効果は。一応打点が上がる効果使えばね。サイバードラゴンネクスチューネクスチューサイバードラゴンやばくねこれ。これもしかして、えこれ種族機械族じゃね。あっ、無慈悲すぎるよ、それはないわ。お前らなんで機械族なんだよ。いや、これ無慈悲すぎるわ、これはさすがに無慈悲。なんで君たち機械族なの。岩石族であれ。